港まつり前夜祭は堀川緑地公園で開催されました。前夜祭は夢見橋が完成して初の会場となります。地域の協力による多くの出店が会場に並んでいます。鬼の念仏サボテンさえも メイン広場ではシングアウトキッズの棚田栄光などの合唱、日南和太鼓、雷電と日南太鼓集、空による太鼓の演奏、夏の、思い出として、本日一日過ごしていただけると幸いでございます。本日は本当にありがとうございます。市街地の活性化を含め、これから玄関口をにぎわいのある地域にしていきたいというふうに考えております。社交業協会の皆様、そしてボランティアや関係団体の皆様、心から感謝を申し上げますとともに、皆様方のご健康とお幸せをお祈りいたしまして、挨拶といたします。ありがとうございました。その他、地域団体などによる郷土芸能や舞踊、ダンスなどの出し物がありました。翌日もたくさんのイベントや花火大会があります。